kinh điển như thế.中に魚の形とか、いろいろな形があります。それを小さいピンで削って、大体失敗する。きれいに切れたら、もっとたくさんおかしくなる。いいね。中町の出汁です。上に有名なちょっと侍じゃないけど侍の人形がありますからよーく見てみて。今足の上に出てない。後でこう出てきます。あれが上に上がる。下から上がる。大きい出汁は人形のその昔の神様、侍じゃない神様が出てくるのと出ないのたくさんいろいろ。
やさかない最後の日でめでなく祝い